こんにちは。こんにちは。小原田康久です。小原田博美です。イルカの時間です。畑行ってきてね。久々。うん。じっくり仕事ができたでしょ。そうね。うん。だけど久々っていうか一週間だな。そうだね。うん。まあ草を刈るんだけどさ。そうだね。まああれだな。大豚草。大豚草ね。うん。あれは早めにさ。うん。引っこ抜かないと、ね。引っこ抜かないと明日じゃなくて去年か。うん。もう木のようになってたからすごかったね。知らなかったからさ、あんなでかくなると思わなかったよ、うん、人の背よりも高いからな、うん、うん、びっくりしたねあれはね、うんうん、だからああならないようにさ、うん、まあ大体、半分はかなり取ったね、うん、あそう、うん、下の方がさ、うん、まだ、いっぱいあるけどね、うん、本当私も作るよ、うんうん、やっぱり人の手が必要だから、うん、そうね、うん、人海戦術でね、うん、そう、うん、行かないとね、うん、まあ後はさあまり草は刈らずにそのまま、うんうんうん、でも結構やっぱり夏だからでかくなってるけどね、うん、うん、まあ作物を植えた近くは取らない、取ってね、日当たりが、うん、あるからさ、うん、でもやっぱりご近所さんとの境とかはやっぱり綺麗にしないとさ、うん、うちらはもうそれ分かってるけど、うん、向こうの畑はもう綺麗にしてるわけだから、そうそうそう、その教会は綺麗にしとかないとさ、やっぱりまずいよね、うん、そうだな、うん、だから道路からさ、うん、こう畑降りる道な、うん、あそこを綺麗にして、うんうん、それからずっと梅のね、うんうんうん、林の横をずっと道があるじゃん、うんうん、皆さんがねお散歩とかで通ってるからね、そう、まあ皆さんって本当に何人かだけど、うん、そこもきれいにして、うん、それから向こう隣の畑との境 ね、 そ、 ね、うん、そこと、まずきれいにしてたね、うん、要するに周辺部だけ、うんうん、周囲はきれいにした、うん、であとの中はもうずっと、草が自然のままボーボーなんだけどさ、うん、うん、だけどね、なんかなぜか分かんないけど里芋ができたりね、うん、そういうことがあるんだよね、うん、うん、だからさ、俺思ったのはね、うん、例えば本当に作物を取ることね、うん、それを目標にしてしまうとね、うん、結構しんどい、うん、農業はね、うん、だけどもその草を抜くのも含めて、うん、そういう農作業っていうのをね、うん、まあ楽しみましょうっていうぐらいの、そう、死に親しむ、そうそうそう、うん、で、リフレッシュする、うん、できたら儲けものだと、そういうぐらいの気持ちでね、うん、やってると、うん、やっぱり気持ちも楽ね。そうね。うん。うん、やっぱり畑まで1時間半かかるじゃん。うん。混んでたら2時間近くだね。うん。やっぱりこう、しょっちゅうしょっちゅう行けないっていうジレンマはあるよね。うん。じゃあ近かったら本当にあんたじゃあ毎日の、うん、引っこ抜くのかって言われたらそれもできるかどうか本当に、うん、そういう環境にいないから、うん。なんとも言えないけどもさ。うん。うんうん。やっぱり楽しみにね、なんていうんだろう、まあ、主眼を置くというかさ。そういうやり方もあってもいいのかなと思う。そうそう、まあ五日市まで行くんだからさ、うん、うん、まあちょっとカフェ入ったりとかさ、そうね、美味しい、うん、そうそう、のお魚食べに行ったりとかね、うん、お豆腐買いに行こうかとかね、そうそう、山菜の天ぷら食べようかとか、ね、まあ、それもなきゃつまんないよね、うん、だからそんな風な感覚でさ、うんうん、やらないとまずいなっていうのは思った。そうね、それとね、まあ、うん、去年1年やったよ、うん、でまあいくつか作物をやったしな、うん、でだからあの畑にはねやっぱり種もまかれてんのよ、うんうん、野良棒菜もあれそのほっといたでしょ、そう、ね、うん、そうするともう種になって、そうだね、まかれたりしてるわけよ、もしかしたらね、な、来年とんでもないことになるかもしれない、ね、だからそういうのがさ、うん、出てくるのも面白いじゃん、そうね、だからもう草むらが、うん、玉手箱のように、うんうん、ね、今日はなんか里芋が取れたとかね、今日はなんかネギが取れたとか、そうそう、そういう感覚でしょ、あれこんなのがあるぞっていう感じでね、うんうん、見つけ出して、うん、ね、うん、それをまあ食べるとかさ、うん、それは楽しいもんでさ、うん、うん、だそんな感じでさ、だから、うん、福岡さんっていうさ、うん、もう自然農法のもう巨人がいたんだけど、うん、こう泥団子でさ、うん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 、まあ、種をね、泥団子、うん、うん、泥団子の中に種を入れる感じでさ、それをこうポイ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 と捨てて、捨ててから、うん、放り投げてね、そうそう、うん、そうするとそこから出てくるって、うん、で去年もやったけど、こうじゃ普通にやったよね、まあことごとく失敗だけどさ、うん、だけどあの方法はやっぱ夢があるよね、うん、うん、ね、うん、そうだから、まあ、また今年もね、うん、泥団子やろうと思って、ね、ああいいじゃない、
うん、楽しいよね。でもそれやってみて、ね、うん、そう、うん、まあ出てくれなくて仕方ないし、うん、出てくれば儲けもんだしという感じでさ、うん、やってみてね、うん、うん、まだこう草むらの中からなんか出てきたりさ、うん、したら面白いしね、うん、うんうん、そんな感じさ、うんうん、でもゆるかの畑があることですごい豊かなさ、うん、気持ちに慣れてるよね、うんうん、今度いつ行くとかさ、みんなでこう LINE で連絡取り合ったりとかさ、うん、ね、あの誰々ちゃんの畑にこれが出てたよとかって報告して、うん、わあ嬉しいみたいなさ、そうだね、そう何気ないこうやり取りがさ、うん、どれだけ潤いを与えてくれているかという、うんうん、それは本当感謝しなくちゃいけないかなと思う。そうそうね、そこ行くとね、まあ、ホッとするのよ、うん、なんかやっぱりすごくね、あのエネルギー的にも良くなってると思う、うんうんうん、あの本当に草むらの中に入ってもさ、うん、あの気持ちがいいな、うんうん、一番いいじゃん、そして、うん、まあそれからあれだったじゃん、キウイやったでしょ、うん、もう草むらで行くの大変だったから、うん、あそこへの道をつけてさいいね、うん、バーッと、ね、草刈り機で買ってさ、うん、で一応ずっと歩いていけるようにして、うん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 、結構いっぱいなってて、あのキウイもな、あれだからまた落ちてしまうのかもしれないけどな、うん、うん、相当量になってた、あそう、うん、あれはいいのかね、日には日が当たらなくてもな、どういうんだろうね、うん、もうすごいこう茂ってるわけよ、葉っぱが、うん、うん、ちょっとかき分けて覗いてみたら、うん、いっぱいなってた、うんうん、でも去年もあのキウイの周りさ、うん、邪魔になったらまた怒られちゃうかもしれないけど、うん、木を避けたりとかしてさ、うん、ちょっと綺麗にしたじゃん、うん、うん、でなんかそれが逆にやりすぎだったかなってちょっと思ったんだけども、それは大丈夫だったんだね。全然大丈夫よ、もう本当にすごいよ、うん、うんうん、あの生命力もすごいね、うんうん、見習いたいね、うん、まあだからそれで、あとはまあトマトとキュウリと、うん、ちょっと遅めだけどな、もうみんな収穫してるからな、そうね、うんうんうん、うん、あのトマトキュウリ、うん、それから大豆が大きくなってるな、うん、ああそう、ああでピーナッツも大きくなってきた、ああそう、うん、まあできればね、ゆくゆくはあそこの大豆でさお味噌を作るとかさ、うん、あそこから取れたじゃがいもでカレーを作るとかさ、うん、そんな野望はあるんだけれども、うん、まあいきなり欲張ってもね、そうそうそう、素人集団だし、うん、うん、そう、それは仕方がない、ね、簡単なもんじゃないよ、うん、うん、簡単に作ってそれで簡単じゃない、うん、やっぱね、うん、こうやって畑に関わって思うのはさ、やっぱり農家の方のご苦労ってすごいと思うわけよ、うん、そうだよ、こうやって今年みたいにずっと毎日お日様が出ないでさ、うん、雨が降るとどうだろうなと思うし、うん、去年のあのカンカン照りだとさ、うん、いや、いくら水がね、地下が水が豊かだって言っても、うん、ちょっと干上がっちゃうんじゃないかとかさ、うん、私でもやっぱ思うもんね、うん、そうだよ、なんか普段こう畑に関わっててそれをのなりわいにしてる方っていうのは、うん、本当大変だと思う。そう。だから昨日もさ、うん、ちょっとホームセンター寄ってきてさ、うんうんうん、買い物してて、うん、その時にこの農産物のね、うん、販売所があったからさ、うんうんうん、見てきたらね、うん、それはね、無農薬、うん、無肥料でやってる、あ、うん、うん、それは並んでたけど、うん、じゃがいもは一袋さ、うん、だからうちがこの間取ったぐらい、うん、もう その半分ぐらいかな、うん、ね。あったから見たらさ、うん、180円とかさ、うんうん、そんなのよ、うん、じゃがいもが10個ぐらいあって、うん、だからさ、キヨと言ってたけどさ、うん、要するにそんなもんなの値段ってしたらな、うん、あ、だからさ、やっぱりそれちょっとね、値段もまずいよね、こんな、うん、うん、野菜の値段がさ、うん、本当労力に合わないよ、うん、うんうん、例えばさ、ケーキ屋さん行ってケーキ、うん、もう今ケーキ500円なんてもうザラだよ。ああそう、デパートなんか行くとね、うん、あの街のケーキ屋さんは違うかもしれないけど、うん、もうその800円とかさあるわけよ、うん、もう綺麗にデコレーションされて、うん、まあ、もしかしたら材料とか、うん、ね、バニラビーンズとかそのまあ厳選されてるのかもしれないけども、うん、でも無農薬、それこそ無肥料でやっているさ、うん、自然栽培のなんとかそれにキラキラのそのケーキに匹敵するものだっていうのはやっぱり、うん、そういう価値が分かる人はやっぱお金出すよ。うん、だからそれさ、やっぱりその価値を知らしめないといけないのかなと思う、うん、そうだよ、うん、本当にさ、やってみないと分かんないよ。でもそうね、うん、だからスーパー行ってさ、うん、いや多分これ野菜が高くなってると思うよ、これからね。でも高いったってね、そんな知れてるよ、うん、なあ。でやっぱりシフトして、例えば一袋98円のね、例えば玉ねぎと一袋380円のもし玉ねぎがあったら、うん、やっぱり98円に手が伸びるのも分かる。いや、それ分かるけどね、主婦の感覚としてね、うん、でもやっぱりそれだと正しい農業ったら、これまたね、大冗談にかましすぎかもしれないけども、広がっていかないかもしれない。
うん、みんながその価値をね認めなくちゃいけないと思う、そうなのよな、うん、だから300何本はさ、うん、本当に高いのって、うんうんうん、いうことさ、うんうん、ね、他のとこでね、うん、無駄遣いしてるでしょってね、そうだからその辺がさ、うん、俺大事かなと思うよ、そうですね、うん、まあでもイルカの畑は今年もね、そうだね、うん、力を入れすぎずに頑張ります、うん、そうだね、うん、はい、どうもありがとうございました、ありがとうございました。